こんにちは、トバログです。いや、ちょっとね悩んでたんですけど、ついにね購入してしまいました。こちら DJI Osmo Pocket 3。いやー、結構ね悩んだんですよ。今まで最近ね、iPhone を使って Vlog 撮影してたんですけど、ちょっとね iPhone だと難しいなっていうところも出てきてしまっているので、これまでずっと DJI Pocket 2っていうこれの前のやつを使ってきて本当に良かったので、このタイミングではあるんですけど、ちょっとね、Vlog とか、縦動画とかも撮っていきたいなっていうところでこちらを購入しています。せっかくね購入しているので iPhone と比べて実際どうなのとか、あと前のモデルである DJI Pocket 2の方がだいぶ安いんですけど、これと比べた時にどっちを買った方がいいのみたいな、そういうね動画を撮っていこうと思います。 DJI Osmo Pocket 3迷っている人のための動画になれば幸いです。というわけで早速いってみましょう。はい、というわけで早速開封していきたいと思います。今回僕が購入したのが DJI Osmo Pocket 3のクリエイターコンボですね。マイクが入っていたりとか、延長バッテリーとか広角レンズとか、そういうのがねいろいろセットになったモデルを購入しています。こんな感じでたくさんのものが入っているやつです。で、今回ね結構気になったのが、これ商品名 DJI Osmo Pocket 3っていう名前なんですよ。1個前のモデルだとこれね DJI Pocket 2っていう名前で、その前のモデルが Osmo Pocket っていう名前だったんですね。なので新たにね第3世代目となって、それらの名前を融合したような形の名前となっています。っていうところで早速ね開封していきます。ポイッとドンと、こんな感じで袋に入っていますね。結構大きめのケースに収納されています。で、こちらが、クリエイターコンボ用のおそらくアクセサリーとかそういうのがね入っている形ですかね。ケースかな。はい、中に入っているのはこんな感じですね。最近の DJI 製品全体的にそうなんですけど、こういうね防水系のケースにあらゆるものが入っていてすごくいい感じです。じゃあ早速ちょっと中を開けてみよう。よいしょ。すげえ、すごい、なんか雑な感じで本体だけちゃんと入ってますね。これちょっと面白いですね。ちゃんとここが、クッション性になってるんで問題ないっぽいんですけど、今までは多分こういうケースにね収納されて入ってたと思うんですけど、雑にもうボコッとこのまま入っていました。で、これが本体で、こういうのも一個一個ビニールに入ってるんですが、こちら三脚ネジ穴がついた拡張バッテリーの取っ手と、すごいちっちゃい三脚、このちっちゃい太めの三脚とネジ穴だけが備わったハンドルのね延長ハンドルがついています。で、あとこれちょっとトバログ的には嬉しいというかあれなんですけど、 DJI マイク2に備わっている、DJI のねマイクが付属しています。一つだけ。これすごくない？全く一緒かなこれ。普段僕が使っているこのね DJI マイク2に付属しているこのトランスミッターと全く同じですね。全く同じものが1個だけ付属しているっていう感じです。これが DJI Pocket 3のクリエイターコンボっていう感じですね。単体で購入するとおそらくこれと、ケースと、あとケーブルとかその辺がついてるのかなと思うんですけど、新たにこのセットだとこういうねトランスミッターだったりバッテリー延長用のねハンドルだったり、そういうのがね、三脚だったりが付属しているっていう感じです。で、価格にするとね結構1万2万円ぐらい違うんですかね。2万円ぐらい多分定価で違うと思うんですけど、これらがついていてこの10万円以下で購入できるのであれば、個人的にはクリエイターコンボかなりいいのかなっていう気がしますね。で、こちらがね本体ですね。いや、本体結構でかくなってる気がする。やっぱね店頭とかでも見てたし、今までもね見てたものではあるんですけど、この DJI Pocket 2と比べるとかなりね大きさに差があることが分かります。特にこのディスプレイ面全然違いますよね。倍以上の大きさになっている気がする。この辺ね前までフォーカス合ってなかったりしてもちょっと見づらかったんですけど、このサイズ感なら結構、フォーカス合ってないところとかも見やすいんじゃないかなと思います。一番大きな違いはここですね。カメラのセン
サーサイズが1インチセンサーになったことで、このねモジュール部分がものすごく大型化しています。これによって何がいいのかっていうと、例えばね、今までの動画よりも階調が豊かにより鮮やかかつ立体的にね収録できて、しかも暗所にもね結構強いというところで、かなり Vlog 向けのセンサーになっていますね。今まではね 1.7 分の1センサーっていうところで iPhone がね、メインセンサーそれぐらいの大きさなんですけど、それよりも大型化しているというところで、よりねカメラに近い雰囲気に撮れるんじゃないかなと期待しています。でかつね、今までの DJI Pocket 2との大きな違いで言うと、今までね8ビットっていう、階調がそれなりの普通のスマホカメラぐらいの感じで撮れるのに対して、こっちはね、10ビットログ収録っていうのができるので、よりプロフェッショナル的な、よりねカメラに近いような雰囲気で、収録、そういう企画で収録できるようになったっていうのも個人的にはポイントが高いですね。DJI Pocket 2も今でも全然購入できるんですけど、普通にね家族用の Vlog を撮ったり日常を収めるとか、そういう家族とかプライベート用だったら全然こっちが軽くていいかなと思うんですけど、より映像編集を楽しみたいとか、本当に立体的で綺麗な映像を残したいっていう用途だったら、DJI Pocket 3がベストなのかなっていう気がしています。トバログは結構 Vlog でもね色を編集したりとか、本当にね、暗所で撮影しながら近くに寄ったりとか、そういうインタビュー系の撮影もこれでできたらいいなと思っているので、今回はね Osmo Pocket 3を購入したっていう感じですね。その他のね情報とかスペックについてもこんな感じで載せておきます。重さはね 180g で、だいたいスマートフォンと同じぐらいの感覚ですかね。センサーは1インチで、焦点距離はね 20mm っていうところで前のモデルと同じくらいです。で10ビットログ収録が可能になっていて、意外とねスペックだけで見るとあれそんなに違わないじゃんって思うかもしれないんですけど、結構カメラってスペックだけだとわからないところとかもたくさんあるので、実際にね使っていって試したいところですね。というわけで早速電源をオンにしていきます。やっぱりこれでつくんですね。うわー、この感じ気持ちいい。久しぶりにこの Osmo Pocket シリーズ使うんですけど、めちゃくちゃ気持ちいいですね。この全然ブレない感じ、ほんと生き物みたいっていうところで、早速電源を入れるとおそらく初期設定とかをしていく必要があります。日本語があるので日本語を選んで、物理ボタンはその2つだけですね。かなりシンプルになっています。基本的に操作に関しては、ここをダブルタップしてセンタリングしたりとか、3回押すと向きが変わるとか、その辺はね変わってなさそうですね。ここをこうやって押すと解像度が選べて、僕は 4K30p で撮ることが多いのでこの設定ができます。撮影はパノラマ撮影、写真、動画、低照度とか選べる。嬉しい。なんか低照度で結構撮ることが多いので嬉しいですね。スローモーションだったりとかタイムラプスとか、そういうのが選べます。でここをこうやってスワイプとかすると、こっち側にねプロモード、今ねデフォルトの撮影モードなんですけど、これをプロモードにすることでこういう風にね露出とかホワイトバランスとか、そういうのがね自由に選べるようになってます。個人的にやりたかったのはこれですね。カラー10ビットっていう表記が出てる D6M10 ビット。僕はこの色がね浅い感じの色で撮るのが好きなので、それで収録できるのいいですね。結構この画面上でこうやってタッチパネルで操作できるようになってるの嬉しいわ。 DJI Pocket 2だとディスプレイがね小さすぎてそういう細かい動きができなくて、例えばねここを3回押してこうやってぐるっと回すみたいな感じだったんですけど、Pocket 3だとディスプレイが大きいのでいろいろな操作がこの画面上で行えるんですね。見やすいわ。これやると縦動画にしたりとか、フォローモード、チルトロックとか、こういうのがねいろいろ選べますね。ここからこれ付属のマイク単体で使えるっぽいな。ペアリングされてんだ最初から。こんな感じで気軽に Bluetooth 接続をしてすぐにね単体でワイヤレス接続できるようになってるの嬉しい。 DJI Pocket 2だとこれ単体だと外部マイクが使えなくて、別途ねこういうモジュールを装着してこれで初めてねワイヤレスマイク使える感じだったんですけど、 DJI Pocket 3は単体で使えるっていうのがめちゃくちゃ嬉しいです。ちなみに今ね横状態で、普通の YouTubeVlog 撮影とかのモードになってるんですけど、もちろんね Instagram のリールとか YouTube、TikTok のショーツみたいなああいうのでも撮れるモードがあります。こうやって続行っていうのを押すとこのままね、カメラの角度とかは変わらないんですけど、縦動画用のこの見え方になるんですよね。これ結構
縦動画をよく撮る人とかだったら良さそう。その分ね解像度は 4K じゃなくて 3K になるらしいんですけど、これでねブレずに撮れるのはすごくやりやすいんじゃないかなと思います。で電源を切る時はこのまま自動的にねこうやったら切れるので、この状態で付属しているケースにこうやって収納すれば結構ね綺麗に収まって、この状態だとねポケットにも入れやすいかなと思います。 iPhone と比べてもそんなにポケットへの圧とかはあんまり変わんなそう。はい、という感じで今ね DJI Pocket 3手に入れたので、こんな感じで動画撮ってます。今日はね久しぶりにめちゃくちゃ天気が良くて、最近も本当に嵐みたいな雨続きだったんですけど、本当に久しぶりにね晴れましたね。めちゃくちゃ嬉しいっていうところで簡単にね Vlog 撮ってます。でかいんだよな家が。こっちの家ってなんかめちゃくちゃでかくて、本当に体育館みたいなものがすごい多い感じなんですけど、おもろいですよね。うお、今日めちゃくちゃいい天気良くて最高すぎる。うわー最高ですねこれ。今日のロケーション最高。風もそんな強くないし、海が何より最高に綺麗ですね。この海が好きでこの辺に住んでるので、今日みたいな天気は本当に嬉しいです。ちょっと下まで行ってみようかな。DJI Pocket 3の場合ね、普通に電子手ブレ補正じゃなくて物理的に手ブレ補正してくれるので、こういう階段とかもね何の問題もなくこうサクサクと降りれる点がいいですよね。ここはね遊泳禁止のビーチなんですけど、それでもね、自己責任で泳いでる人とか、あとサーフィンやってる人とか、夕方ぐらいになると結構ね散歩してる人とかがたくさんいるビーチです。なんかやっぱでも波は激しいな今日は。さすがに朝雨降ってたんでちょっとね波は激しめなんですけど、このオーシャンビュー、ここをタップすると確かに最大2倍ぐらいまでズームできるんですよね 4K でも。こんな感じの海となっています。今画角的には多分 40mm ってところですかね。ズームしてるんで、いや最高ですね。このよいしょ、ここまで波来てたんだけど今すごい、いやめちゃくちゃ波きれい。カツオノエボシがいる。まだ動いてる。結構最近よく打ち上がってるの見んだよな。ちょっと怖いです、海に入るのは。こいつもまだ生きてますね。この後ちょっと動画で実際じゃあ iPhone とかと比べてどんな感じで撮れるのみたいなのはやっていこうと思ってるんですけど、とりあえず今は買ったテンションのままねこう動画に収めてる感じです。リアルな Vlog シーンですね。でやっぱ DJI Pocket 3とかねいいのが、これ3回押すとくるっとねそのままぐるっと回ってくれるんですよね。であっちの方をこう撮りながら収録できるっていうのがいい。これスマホだとねこうやって自撮りしながら同じレンズでこんな感じでじゃあ撮って外も見て画面も見てみたいな使い方が難しいので、そういうのができるのは最高です。波すごっ。いい波来てますね。はい、っていう感じで、簡単にね Vlog 撮ったので、この後は家の方に帰ってちょっとこの映像どんな感じで撮れてるか見ていきたいと思います。最高。はい、いいですね。 Vlog を撮って今ねちょっと編集してみたんですけど、この色のなんかグラデーションとか立体感めちゃくちゃいいですね。もうオーストラリアの景色がねすごくいいっていうのもあるんですけど、こんな風にこのねちっちゃいこのカメラで撮っただけでこんなに綺麗な映像に仕上がるのめちゃくちゃ良くないですか？この色の乗せやすさとかこの雰囲気とかもすごく最高ですよね。ここでしかもね階段をこうのんびり降りてるんですけど、階段を降りてる時も全然ねこう揺れみたいなガタつきとかが感じなくて本当に最高です。こういうなんか旅行 Vlog とかはめちゃくちゃ適してそうですね。ちょっとね音声にノイズというか、風の音とかは入りやすいかなっていう気はするんですけど、それでもね iPhone とかよりも全然入らないし、この感じでこんな感じでね色これめっちゃ美しい。こういう色で撮れるのであれば最高ですね。この Vlog 一番最初に撮った時はこういうねログっていう色がね薄い形式で撮っていて、
て、この後にねちょっと普通のカメラの色に戻す作業をして、この色、これでもうわなんか綺麗だなっていう感じなんですが、この色にしてその後にね自分で好きだなと思う色をこうやって載せてるんですけど、全然この色がね変にならないですね。このノイズとかもすごく少ないし、こういうね編集ができるっていうところがやっぱり強いなと思います。しかもこれ結構ね明るさとかもこうやってグイって上げても全然このノイズのね感じとか、あとしましまみたいな、この空のしましまみたいなの目立たないんですよね。これがやっぱ10ビットだからこそできるっていうところで、しかもこのカメラでできるのが最高かなと思います。こんな感じで今 DJI Pocket 3についていろいろ紹介してるんですけど、ここからはねちょっといくつかの機種を比べつつ、どんな感じの性能なのみたいなところをちょっとねテストしていこうと思います。はい、続いてはね実際に複数のね機種を比べていきたいと思います。 DJI Pocket 3と iPhone15 Pro、DJI Pocket 2の3機種ですね。こんな風に手ブレ補正実際どうなのとか、色味とかその辺をね比べていく感じですね。今はね全部の機種標準のカラーで純正のカメラを使ったりとか、色もねノーマルっていう設定にしています。風が強い。まずはねこんな感じで実際に普通に手で持って歩いてる時のシーンですね。手ブレ補正はどんな感じですかね。iPhone もね純正カメラそれなりに手ブレ補正あるんですけど、この辺はやっぱ DJI Pocket シリーズの方が強そうな気はします。実際どんな感じでしょうか。まずはねこんな感じで実際に普通に手で持って歩いてる時のシーンですね。手ブレ補正はどんな感じですかね。まずはねこんな感じで実際に普通に手で持って歩いてる時のシーンですね。手ブレ補正はどんな感じですかね。まずはねこんな感じで実際に普通に手で持って歩いてる時のシーンですね。手ブレ補正はどんな感じですかね。続いてはちょっと外側を見ながら走るシーンです。せーの、よいしょ、急げ。疲れる。結構疲れます。急げ。疲れる。急げ。疲れる。急げ。疲れる。じゃあ続いては自分の方を見ながらですね。よいしょ。ほっほっ疲れます。ほっほっはい、続いては望遠ですね。 DJI Pocket 2と DJI Pocket 3は2倍望遠になっていて、今 iPhone は3倍望遠になっています。結構望遠するとねやっぱ手ブレを感じやすいので、この辺はどんな感じで撮れているか気になるところです。結構望遠するとねやっぱ手ブレを感じやすいので、この辺はどんな感じで撮れているか気になるところです。結構望遠するとねやっぱ手ブレを感じやすいので、この辺はどんな感じで撮れているか気になるところです。結構望遠するとねやっぱ手ブレを感じやすいので、この辺はどんな感じで撮れているか気になるところです。続いてはどのぐらいまで寄れるかっていうテストです。 DJI Pocket 3からいきます。ここまでですね。続いて DJI Pocket 2、DJI Pocket 2はここかな、この辺まで。続いて iPhone ですね。 iPhone 標準カメラはこの辺までズームができます。続いて水平ロックテスト。グイーンやっぱね iPhone は水平ロックは効いてませんね。だけど DJI シリーズはすごくロックされてる感じがあります。これは強いな。暗い室内での暗所テストをしてみたいと思います。こんな感じで、ダイナミックレンジとかノイズの感じとか、このね周りの見やすさとかどんな感じですかね。
こういうシーンとかはめちゃくちゃ暗い感じなので見づらいかなと思います。暗い室内での暗所テストをしてみたいと思います。こんな感じで、ダイナミックレンジとかノイズの感じとか、このね、周りの見やすさとかどんな感じですかね。こういうシーンとかはめちゃくちゃ暗い感じなので見づらいかなと思います。暗い室内での暗所テストをしてみたいと思います。こんな感じで、ダイナミックレンジとかノイズの感じとか、このね、周りの見やすさとかどんな感じですかね。こういうシーンとかはめちゃくちゃ暗い感じなので見づらいかなと思います。暗い室内での暗所テストをしてみたいと思います。こんな感じで、ダイナミックレンジとかノイズの感じとか、このね、周りの見やすさとかどんな感じですかね。こういうシーンとかはめちゃくちゃ暗い感じなので見づらいかなと思います。あとはやっぱりこういう真っ暗なカーテンとかを撮ると結構ノイズの感じ気になるのではないでしょうか。あとはやっぱりこういう真っ暗なカーテンとかを撮ると結構ノイズの感じ気になるのではないでしょうか。あとはやっぱりこういう真っ暗なカーテンとかを撮ると結構ノイズの感じ気になるのではないでしょうか。あとはやっぱりこういう真っ暗なカーテンとかを撮ると結構ノイズの感じ気になるのではないでしょうか。割とこの空間ちょっと暗いぐらいのレストランっていう感じですね。明るさは実際どんな感じですかね。割とこの空間ちょっと暗いぐらいのレストランっていう感じですね。明るさは実際どんな感じですかね。割とこの空間ちょっと暗いぐらいのレストランっていう感じですね。明るさは実際どんな感じですかね。割とこの空間ちょっと暗いぐらいのレストランっていう感じですね。明るさは実際どんな感じですかね。はい、続いてはカラーグレーディングをするためのログ収録のテストですね。結構それぞれね、機種によって色の違い出てるんじゃないかなと思うんですけど、DJI Pocket 3が10ビットの D ログで、DJI Pocket 2が D シネライクですね。ログではなくて色が薄い感じのやつで、 iPhone が Apple ログですね。実際違いとかどんな感じですかね。色の雰囲気とか出てますでしょうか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 。グレーディングした時に結構空とかグレーデーションがね、8ビットと10ビットでだいぶ違うんじゃないかなと思うんですけど、その辺のなんか色のしましま感とか感じますかね。空とかグレーデーションがね、8ビットと10ビットでだいぶ違うんじゃないかなと思うんですけど、その辺のなんか色のしましま感とか感じますかね。空とかグレーデーションがね、8ビットと10ビットでだいぶ違うんじゃないかなと思うんですけど、その辺のなんか色のしましま感とか感じますかね。空とかグレーデーションがね、8ビットと10ビットでだいぶ違うんじゃないかなと思うんですけど、その辺のなんか色のしましま感とか感じますかね。はい、ちょっと長かったんですけど、いろいろとこの iPhone とか DJI Pocket 2、Pocket 3でね、取り比べてみました。実際にね、DJI Pocket 3、3週間ぐらいかな。買って3週間ぐらいでいろいろね、Vlog 撮ったりとか、あとオーストラリアでの1日みたいな動画も撮っているんですけど、そういうところで使い込んでみたね、感想をちょっとここからは紹介しようと思います。まずね、いい点。一つ目としてはやっぱり映像めちゃくちゃ綺麗ですね。いやこれ本当にちょっと感動しましたね。こうやってテストしてるのもそうだし Vlog 撮ってるのもそうなんですけど、手ぶれのしにくさみたいな意味で言うとこのねポケット2とポケット3はそんなにね違いはないんですよね。こんな感じでブレにくさとかも違わないし、この取って出しの映像とかだと本当にね違いはそんなにないかなっていう感じなんですけども、実際にちょっとね
ズームをしてみると、これがポケット2なんですけど、ポケット2はやっぱりね端っこの方に結構ノイズ感が乗るんですけど、このねポケット3だとこのノイズがほとんどないんですよね。これ分かりますかね、この違い。こことここのノイズの違い、すんごく細かいところだけど、テレビとかでね大画面で、Vlog 撮ったやつ見ようとすると、こういうところ結構気になったりもするので、ここがねこういうノイズとかが乗りにくいっていう点がやっぱりねセンサーサイズ大きくなっていいなって思う点ですね。あと今回から10ビットでのログ収録ができるようになっているので、そこのね違いが結構大きいですね。例えばこれはねポケット3で撮った生の映像なんですけど、結構ね綺麗な感じですよね普通に。でこっちがねポケット2で撮った映像なんですけど、これをね再生するとやっぱりノイズ感が目立つというか、この顔のね影の感じとかが全然違う気がしますね、こうやって見ると。でこっからね実際に色をのせると、よいしょ、こんな感じの、さっきのね Vlog と同じものをただ載せているんですけど、このぐらいの違いになります。一見するとそんなにね違いがないようにも感じるんですけど、例えばこのねノイズの感じ、これポケット3なんですが、ポケット2だとこの粒のモザイクみたいな感じが結構顕著に目立つんですよ。この粒のねザラザラな感じですね、モザイクっぽいところで。ポケット3に戻ってみると10ビット収録ができるようになっていることで、このねモザイクみたいな感じがほとんどないんですね。こんな感じ、空が全く動いてないような感じになるんですけど、こういう地味な違いとかをすごいね感じていますね。こことかこのザラザラざらつく感じで、今ちょっとね色をちょっとこうやってわざと高めにしてみてるんですけど、高めにした時にこれがポケット3なんですけど、ポケット2とかだとやっぱりねこの前髪とかがすごくねノイズ感がすごい目立っちゃう感じがあったり、でもこのポケット3だとそこまでね破綻していなかったりみたいな感じで、こういうね地味だけど実際に編集するってなった時に色の差とかそういうねいじりやすさの差が出てくるかもしれないですね。であとセンサーサイズがね微妙に変わったことによって、本当にビビたる差ではあると思うんですけど、こうやって見た時に背景がねちょっとボケやすい気がします。これね今1インチセンサーのポケット3で撮っていて、このぐらいのボケ感があるんですけど、こっちのねポケット2だと、このぐらいですね。ちょっと明るさとかでF 値とかが変わったりするのかよく分かってないんですが、このぐらい普通に Vlog で撮ると、背景がね見えてたところが若干ねポケット3だとボケてる感じになります。この辺は景色をすごく綺麗に見せたいっていう目的だとね、ちょっとボケないでほしいなっていうのもあるかもしれないし、逆にボケた方が自分がね被写体として浮き出る感じがあるので嬉しかったりするので、一概には言えないんですけど、この辺がねちょっとセンサーサイズで差が出てくる感じがありますね。あとやっぱ暗いところですよね。これは本当に明るいところで撮ってるので違いとかがそんなに出にくいんですけど、暗所で撮るとやっぱりね違いがすごい顕著に出る気がします。これはさっきの動画でも見せた映像で、このぐらいのサイズ感だとあんまり違い感じにくいと思うんですけど、実際にこれでここぐらいまでズームしてみると、これねポケット3なんですけど、そんなにね粒子感は目立たないと思います。1日でもこれできるのすごいですけどね。本当にこんな感じで若干こう立体感は潰れてる感はあるけどすごく綺麗ですよね。で一方でポケット2に関しては同じぐらいまでズームするとね、やっぱこのノイズ感がすごい目立つんですよね。特にこの黒いところとか暗いところだとやっぱりねノイズの感じも目立つし、こういうものとかが置いてあるところのディティールがね結構潰れやすい感じがして、今までねこのぐらい暗いシーンで Vlog を撮るとちょっとポケット2だときついかなっていう感じだったんですけど、ポケット3だと割とね結構綺麗にこの辺もねこの白の感じとか、これ結構ちゃんともう取れていると思うんですけど、ここのダイナミックレンジみたいなのを含めてもねかなり全体的にはっきりと見えていて、その暗所のなんかね暗所で撮った時のディティール感とかノイズの少なさっていうのがやっぱりねクエスト3いいなと思うところですね。Vlog のシーンって結構ね自分でこうどういうところで撮るかとか明るさとか選べないので、結構普通にこうやって撮るよりも過酷な環境でね収録することが多いんですけど、それでもねこれだとかなり綺麗に撮れるかなっていう感じです。余談なんですけど、こういうね暗所に関しては iPhone が一番綺麗です。iPhone はねデジタルの補正とかもおそらくそうなんですけど、なんかピクセルのね4つ分を1個にまとめるみたいなそういう技術とかを使っているらしくて、そういうねナイトシフトみたいなところでやっぱりね暗所にめちゃくちゃ強いのかなと思ってます。めっちゃ綺麗。こ
こういうところもそうですよね。こういう逆光の補正もなんかポケット2だと結構暗かったのに対してポケット3だと結構綺麗にね自分の顔が映せていて、iPhone の方が綺麗っていう、そういう感じになっています。この辺のねマシン的な違いとかはやっぱり顕著にねポケット3進化しているなっていう感じですね。っていうところで正直ね iPhone の方が綺麗に撮れるシーンもあるし、プロレゾとかね、ログでも収録できるし、このソフトウェア的にはすごい強いんですけど、ポケット3をね使いたい理由としてはやっぱりハードウェア的な性能ですよね。ポケット3ねこうやって手ぶれが抑えられるっていうのはもちろんなんですけど、例えばこれ3回押すと自分の方を向いてメインカメラ1個だけなんですけど、メインカメラでちゃんとね自分のことを撮りつつ、しかもこの大きめの画面で自撮りが見えるっていう、こういうところもいいですね。 iPhone だと例えばねこのカメラのメインカメラだけがめちゃくちゃ綺麗にね色を撮れるようになってるんですけど、それでこうやって撮ろうとすると当然自分がどういう風に映ってるのかってこっち側からしか見れないんですよ。このなんか煩わしさとかがあったり、あとは動画内のね検証とかでもお見せしたと思うんですけど、やっぱりねマイク的にもちょっとこういう風にね離れながら撮るっていう目的だとやっぱりね、ポケット3とかの内蔵カメラの方が Vlog 目的だと本当に綺麗に撮れるんですよね。でポケット3やっぱ強いなと思うのが、こういうね外部マイクとかも気軽にこれともう自動的にね接続してこうやってすぐに使えるっていうところですね。しばらくね iPhone でこのね DJI Mic 2とか接続して使おうとしてたんですけど、なんかね接続の連携がうまくいかなくて、これをね起動するとこっち側がフリーズするとか、音をねこれつけるのにアプリをね一回こうスリープ状態にしたらまたね1分ぐらい待たないとこっちのマイクが起動しないとか、そういうねマイク的な意味でもね煩わしさがあって、 iPhone をメインに Vlog 撮るの結構辛いぞっていうところがあったので、その辺がねうまくさすが3世代目補完されているという感じがします。で難点としてはバッテリー持ちですかね。マイモデルでも結構ねバッテリー持ちの弱さは気になってたんですけど、ポケット3もねこの何もモジュールをつけない単体の状態だとやっぱりバッテリー持ちすごく気になります。体感だと1時間から1時間半ぐらい取ってるとすぐなくなっちゃいそうな感じですね。今もちょいちょい充電しながら使ってるんですけど、今 19% しかないです。この辺はやっぱりねこう充電しながら使うか、もしくはねコンボモデルだとこういう風にね別途このバッテリー付きのモジュールがあるので、これをこうガシッと挿しながら使うとこのねバッテリーがちょっとね延長されたりとかするから、こういう風に使うのがいいんですけど、このまま持ち運ぶってなると結構ね長さがスティック状で長すぎる感じはあるので、そこはね若干気になりますかね。はい、っていうところで今回はねいろいろと喋りすぎてる感じはあるので、この辺で動画終わりにしようと思います。これからトバログではねこのポケット3を使って、Vlog 撮った映像とかもどんどん出していきたいので、ぜひチャンネル登録もお願いします。そしてこの動画気に入っていただけた方、チャンネル登録、いいねボタン、コメントよろしくお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。トバログでした。